はい、皆さんこんにちは。今回第148回になります。それでは入っていきましょう。Maddock even launched a digital-only daily newspaper, The Daily, tailored specifically for the iPad. で、マドックはね、前回ありましたけども、サブスクライバーの所有権をもうね、アプリにあげると。で、それに同意したわけですね。で、マドックはデジタル only daily news、デジタル版ですよね。紙版じゃなくてデジタル専用のだけのデイリーニュースペーパー、日刊誌、The Daily っていうのを立ち上げて、これは特にテイラーだからもう iPad 専用なんですよね。iPad 専用に作った。It'll be sold on in the App Store on the town direct dictated by Jobs at 99 cents a week. で、これはですね、App Store で売られることになったんですけども、1週間に99セントっていうのは、ジョブズがディクテート、まあ、命令した条件ってことですね。もう1週間に99セントだ。99セントにすごくこだわりますよね。1曲99セント確かでしたよね。曲もね。これは1週間に99セントなんですね。どうだ、 1ヶ月4ドルぐらいですか。日刊誌ですからね。まあでもデジタル版ということはもうね、ネットではいくらでも読めますからね。有料で払ってでも見ようと、まあ当然ウォールストリートジャーナルとか、あ、ウォールストリートじゃない、この場合はデイリーというね、 iPad 用の新聞ですけどね。マドック himself took a team to Cupertino to show the proposed design。 で、マドック自身が自分のチームをクーパティノカリフォルニアって言ったら、もう当然アップルの本社ですよね。そこに、まあ、デザインを見せに行ったわけですね。このデイリーニュースペーパーのね、デジタル版の。Not surprisingly, Jobs hated it. まあ、驚くことなく、ジョブズがそれを嫌ったと。Would you allow our designers to help? He asked. で、ジョブズが、うちのデザイナーがちょっと手伝おうか、手伝いましょうかと言ったら、Maddock accepted. Maddock が受け入れたんですね。The Apple designer had a crack at it. Maddock recalled. まず、Apple のデザイナーが have a crack ってこう書いてますけども、まあ、ハバクラックって試しにやってみるってことですね。アップルのデザイナーが、まあ、試しにデザインをやってみたと。マドックは振り返って言った。And our folks went back and had another crack. And 10 days later, we went back and showed them both. They actually liked our team's version better. It stunned us. で、私たちのチーム、マドックのチームももう一回戻って、もう一回 another crack だから、もう一回試してみたと。デザインを作ってみた。で、10日後に私たちが戻って、その両方見せたんですね。すなわちアップル側のやつと、マドック側のやつ。He actually liked our team's version better. 実際に、じゃあ、スティーブが気に入ったのは、アップル社の方のデザイナーが作ったんじゃなくて、マドック側のやつが作ったんですのを気に入ったんですね。It stunned us. Stunned. もうね、我々はそれでびっくりしたと。普通やったら、アップル側の優先して言いますよね、商売だから。そうじゃなくて、マドックさんの方はいいですよということで、もういいものに対しては彼はもうね、商売系っていうか、そういうのはないですよね。もうベストであればもうそちらの方を当然選ぶということで、普通商売人は自分どころの会社の方をね推薦しますよね。マドックはそれを見て本当に驚いたんでしょうね。こんなことあるんだろうかと。いいものをやっぱり当然ジョブズが選んだと、こういうことですよね。